しょよいしょ。船酔いしたかもしれないくってそうなんです。ちょっと船酔い気味だからきっとあくびが出るそうのかな。ただ単になんか今日あんまり食べなかったからかもしれないです。ただ単に何も用意しない。そう私ね、でもお腹空いてたらね酔っちゃうんだよね全然。あとなんかそう自分の体調とかもねあるんだろうけど、わかんない。なんか船酔いっていうかね、別に気持ち悪いとかじゃないんだけど、なんて言ったらいいんだ。あ、寝不足とかもねあるのかもしれないですね。ありがとうございます。今日は早く寝ようね。今日は真っ黒です。真っ黒の中でいつマスクが白い、白っていうかこれちょっとピンクかな。こんばんは、ゆびりんが11時をお知らせします。11時、あ、先に言っとく、一番最初に言っとく、今日はちょっと壇上読まないです。もう15分経ってパッて終わるので先に言っとく、読まないですよ。だからもう15分まったり過ごしましょう。一緒に一緒にまったりしよう。まったりゆったり。今日みーちゃんの生誕祭に行ってきました。みーちゃんに行くって言ってなかったし、自分もちょっとギリギリまで行けるか分かんなかったので言ってなかったんですけど、そう行ってきました。行けてよかった、行けてよかったです。そうみーちゃんは絶対私が来てるし何にも言わずに黙って来てるから、きっと手紙私で書かれたんじゃろうかって思ってるんじゃないかなって思ってた思ってた絶対なんか私が来てるから私だと思って、でもなんかそうあえて気づかないふりをしてるんだろうなって思ってたけど、はい私じゃないですね。みーちゃん大好きなママさんでしたね。え私の生誕祭は2週間後楽しみだな。楽しみだな。ちょっとまったりって言ってるっぷりやろ。
ったり。まっすぐだね、楽しみだね。うん、そう、まったり会です。今日はなんか私の顔が映ってて私の声が聞こえるだけの配信まったり。まったりゆったりしましょう、一緒にね。今日何食べたの、朝ごはん。今日朝ごはん何食べたの。ていうか多分今日中にブログが更新されると思うので、またチェックしといて寝る前とかに、寝る前とかにブログチェックしてから寝てください。せっかく今日出したから、今日中に、別にその今日見てほしい内容でもないんだけど、別になんかそうちゃんと今週も出しましたうん、あとは明日なんか重大発表がみたいな感じでしたよね。私も出ます。なんだろうね、ショールーム、特別ルームでね。なんだろうね、そして今日キャンキャンが更新されました。キャンキャン見てね、キャンキャン見てね。今日はなんか髪の毛まっすぐなんだよね。サラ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 する。上旬だし、いやでもさすがにさ、そんな何人かのメンバー集めて発表しないでしょ、選抜のやつ。そんなそんなこまでじゃないんじゃない、なんか別のことなんじゃないかな、わかんないけどね、今のその上旬だからそう思いたいだろうけど、なんだろうね。ね、なんだ、あ、斜め、今ね、その食パンの上に乗ってるんですけど、クッションのそこに肘ついて、こう横になりかけの斜め、わかるかな、なんだろう。そう、食パンに体操座りをパタってしてる、なんかこのままって言ったら横になれる状態だけど、そのなんだ、肘にもたれかかってるっていうか、なんだろうな、そうちょっと座る、なんだろうな、座るより楽な体勢っていうか、なんだろう、確かに気圧の変化とかもね、あるのかもですね。繊細な女の子なので。そう、今肘でね、ショールームは支えられてます。そうなんす。そうなんす。ね、台風来てるからね、皆さんも気をつけてください。
てね、11分。今日眉毛だけ描いてるんだけど、今日の眉毛いい感じ、いい感じね。金曜日だったね。金曜日リンゴを一つ食べました。それでもお腹はペコペコ。え、知らないの？この歌。それでもまだまだお腹はペコペコ。え、知らないんだ。わかんない。私が歌が下手くそすぎて知らないだけだよ。みんな知ってるよ絶対。私のが下手くそすぎてなんか想像つかないだけだよ。え、これ腹ペコアムシの歌だよ。え、知らないの？腹ペコアムシの歌。なんか月曜日リンゴを一つ食べましたとかで、で火曜日ってなんちゃろう何個食べましたみたいな感じで続いてくるの。知らないんだ。なんかでもこれ読み聞かせの時とかに歌ってもらうかな。なんかそう、読み聞かせの時に大きい絵本あるじゃん、読み聞かせ用の。なんかあの大きいやつがそうに穴が開いてて本に、それでなんかめくったらなんちゃらみたいな感じで、そう読み聞かせとかだったな。ちょっとそう今日配信始まった時にも言ったんですけど、今日は壇上を読まないです。申し訳ないです。最初の方にいなかった方とか聞いてなかった方すみませんね。にゃーん、歌初めて聞いた。あーそっか、まあでも絵本は知ってるよね。この絵本、ハーペカオムシさんの絵本ね、そうだよね。何の絵本が好きだった？ちっちゃい頃。あーグリグラいいね。うん、なんちゃん好きだった、いいね。グリグラ多いんだ。私はね、バブとケロとか持ってたな。あとはゾロリ。ゾロリはね、なんかブーブーなんちゃらっていう、なんか押したらプーンっておならの音がするやつ持ってた。なんかブーブークッションとかじゃなくて普通に鳴るの。なんかああいうのじゃなくてもっと電子的なボタン押したら鳴るみたいな感じ。もうパッピューンっていろんな種類のやつが鳴るやつがあって、それはなんか本買ったらついてくるみたいな感じで、そうドリリ買ってたから、そうついてきてもらった。私が好きだったのはお化けお化けお化けだらけっていう絵本なんですけど、なんかねもうね、私がちっちゃい頃の時点で、あ15分経った、これ話して終わろう。私がちっちゃい頃の時点でもう
生産されてない絶版で、そうなの、もうねないみたいな感じだったんだけど、お母さんが図書館で借りてきてくれてて、それでなんかその本なんで好きかっていうと、暗闇で光るのよ絵本が。なんか普通の絵本なんだけど、その蓄光のさインクとか使ってて、その読み聞かせしますパチって消したら、その普通の例えばイエイとかしてるんだけど、ここにお化けって言ってもなんか可愛いヒュラララみたいなやつがなんかいたりみたいな感じのやつで、めっちゃ好きだったな、いっぱい読んでもらってた。それでは終わります。今日は早いですけど、ありがとう、最後まで付き合ってくださって、超まったり配信でした。みんなも早く寝てね。明日お話し会来てくださる方お待ちしてます。それでは最後までありがとうございました。明日も一日頑張り、エミリン、おやすみなさい、バイバイ、おやすみ、みんゼミお疲れんかん、バイバイ。